どうも、ブランド古着ブローチの中村と申します。今日ご紹介させていただくのもレディースのブランドになります。はい、第2回ですね、今回が。前回は堺というレディースのブランド、まあ、メンズレディースどっちもあるブランドについてご紹介させていただきました。はい、ただ今回は基本的にはもうレディースしかないです。レディースブランドになります。ハイクというブランドをご紹介させていただきます。はい、ハイクっていうのは、まあ、どういうブランドかっていうのを簡単にお話しさせていただきますと、まあ、例のお得、もともと夫婦2人で、デザインとか企画をやられているブランドになります。大出さんという方と吉原さんという方が、共同でデザインとかをされているのがハイクというブランドになります。今ちょこちょこ出てると思うんですけれども、ハイクはどういう服が多いかっていうと、まあ、僕の意見という勝手な意見で言う と、シンプルでモード目な服が多いと思います。はい、結構そこまでデザイン性が強い服は少なくて、ただそれでもなんて言うんでしょう、シンプルでモードながらかなりいい服が本当に多いなという、女性が着てるところを見るとすごいシルエットとかディティールとかが綺麗というか細かくて、すごくいいです。シンプルでモードなんですけど、その中にどこか、ミリタリーとかワークの要素が入っているので、なんて言うんでしょう、男の人から見ても結構やっぱり、あ、なんかいいなって思う服が多いです。ね、レディースしかない、レディースだけどメンズが着るみたいなのが多いです。はい。まあ、何個かコラボとかもしていて、ハイクアディダス、ハイクアディダスオリジナル、15年のやつですね、2015年のものとかは、まあ、サイズが結構大きいところの27センチとかまであるんで、まあ結構なんて言うんでしょう、メンズの人も買ってる人多かったですね。買い取りとかもメンズのサイズの買い取りとか結構しました。はい、であとは後でご紹介させていただくんですけれども、あ、まあ、今じゃあご紹介しています。はい、これがハイクマッキントッシュ、マッキントッシュっていうイギリスのブランド、まあ本当これも老舗ですね、老舗の、レインコートとかをよく使って作っているブランドなんですけれども、そのマッキントッシュとハイクがコラボしたコート、まあ、コートとか基本的に出されてるんですけれども、15年 AW からかな、はい、出ているコレクションになります。ハイクマッキントッシュ、すごくなんて言うんでしょう、本当にメン、これは、しかもメンズもあります、メンズ用の展開もあってすごいです。本当になんて言うんでしょう、一応ブランドの家具がこれですね、ハイクマッキントッシュ、はい、のサイズ感です。あとでこれは着画も載せようと思います。非常に、ゴム引きコートっていうコートになるんですけれども、もうこれがマッキントッシュのもう定番というか代表コートになります。代表的なコートになります。もともとイギリスって雨が多いので、その時に、昔も1800年代とかもうそれぐらいの話なんだけど、結構前の話なんですけど、その前の話で雨が多くて、なんとかしてそのレインコートを作る、なんかその防水性高いものを作れないかというところで、まあ、2枚の生地の間に天然ゴムを流し込んで熱脱着で、まあ作られたコートがこのゴム引きコート。なんでここら辺とかゴムで匂い嗅ぐとゴムの匂いとかします。すごい、でもちょっと固めなんですけど、パリッとしていて着るとすごいかっこいいんで、まあ後で着画見ていただければなと思います。はい、まあこのようなハイクマッキントッシュや、まあそうですね、ハイクマッキントッシュ、あとアディダスマッキン、アディダスハイクで、もう一つもうホットなニュースがあって、 18SS ちょっと2月に公開なんでまだどういうものかっていうのは僕も分かってないんですけれども、ハイクと、ノースフェイスのコラボが決定しております。もうめちゃくちゃ楽しみで仕方ないですね。ちょっと本当欲しいなと思うぐらいなんでちょっとそれは本当に楽しみで仕方がないけど、今は我慢っていう感じですかね。はい、これがメンズのハイクマッキントッシュのコートですね。これがさっきご紹介したまあ、ハイクマッキントッシュって言ったらっていうコートのゴム引きコートになりますね。これにゴムがありますね。こちらですね。これはサイズ3とかなんで、ちょっと若干大きめなのかな。まあ今の時代に合ってるというか、すごい着やすい感じですね。フードがついていて、春夏でも秋冬でもかなり硬いんで、さっきお話しした通り結構あれですね、春夏でも秋冬でもまあ中に着込めばいけるかなっていう感じですかね。はい、でコラボに関してはそれぐらいで、じゃあ、ハイク、まあ、レディースのハイクは何が売れるのかというところをご紹介させていただければと思います。まあ、何が定番みたいなところは、はい、
これが、まあ、さっきも書かせたんですけど、ハイクのトレンチコートですね。トレンチコートはもうブランドスタート時からずっとあるもので、もうハイクといえばって感じになります、正直。はい、ハイクのトレンチコートは、まあ、何がって言われると難しいんですけど、もう着ていただけると結構わかるものなんで、まあ、動画で説明しづらいんですけど、本当にディティールも凝っていて、まあ、襟とかもしっかり立ててもかっこいいデザインになってますし、なんて言うんでしょう、本当にすごいいいものになりますね。まあ、本当に人気商品にもなるんで、はい、すごい。ハイクのトレンチコートって言ったら、まあ、結構ハイク定番だよねってものになります。女性が着ると本当にいいと思います。あの、本当初めてのトレンチコートとかでも結構おすすめしたいなってものになりますね。はい、シンプルだから使いやすいので、結構シンプルだから使いやすいんで、結構いいと思います、僕は。もう一つ、まあ、ハイクで、今回ご紹介したいなと思っていて、こちらももちろんレディースになるんですけれども、デニムジャケットですね。これも結構最近は若干落ち着いてきたところもありますけれども、やはり、人気があります。高いです。ハイクのデニムジャケットってタイプ2、タイプ3、多分2種類あるんですけれども、これはそのタイプ2の方ですね。タイプ2がちなみにボックスシルエットでちょっとヴィンテージライクな形です。これがハイクですね。タイプ3はちょっとすっきりとした、あの、丈の長めのものになります。個人的にはあのタイプ2の方が今時で、まあ、着やすくていいのかなと思います。こちらもまたシンプルで本当にいいとは思いますけどね、すごい着やすくなるんじゃないかなという感じになります。これもデニムジャケットを探しの方には結構おすすめかなと思います。で、ここまで話させていただいて、一応ハイクのちょっと歴史について、ハイクも結構歴史が深いので、まあ、ちょっとお話させていただければなと思います。さっき僕がハイクのイメージの中にシンプルでモードだけど、まあ、ミリタリーとかワークのものが、要素が入ってくる、そこがいいというふうにお話したと思うんですけれども、その要因としては一応その夫婦の方々、あのデザイナーの方々がもともと古着屋さんで働いてたんですね。古着屋さんで働いてたというか、古着屋さんを最初に設立したんですよ。1998年とかかな。そうですね、はい、1998年に、ボールズっていう今のハイクの会社名にもなってるんですけど、まあ、その頃から会社なのかなになってるんですけれども、まあ、ちょっとそこでもともと古着屋さんをやっていたので、結構ミリタリーとかワークにも精通されている方々が、そうですね、最初、しかもその年にグリーンっていうブランドだったんですよ。全身グリーンっていうブランドで、まあ、本当に似たような感じ の服とかも作っていたんですけれども、まあ、ちょっとその、デザイナーの奥さんの方、大出さんの方の、出産とか育児で一時休止になったんですね、2009年で。ただ2013年の AW から復活したのがこのハイクというブランドになります。なんで、そのもう本当にグリーンの時にファンが結構いたんで、そこからハイク好きっていう人が結構多いです。はい、もちろんハイクから入った人もすごい好きな方も多いですし、あの本当にファンが多いブランドになりますね。その作っているロットも少ないので、ちょっとまあ、なんていうんでしょう、希少性というか、まあ、中古での相場もちょっと上がりがちにはなっちゃうんですけれども、本当に人気があって、女性には本当、堺と同じぐらいおすすめしたいなと思うブランドが、堺はちょっとデザインが強すぎるなと思ってる方とかは、ハイクとか、本当にシンプルなんで、本当に一回着ていただきたいなという気持ちがあるブランドになりますね。はい、はい、いかがだったでしょうか。今回は、ハイクですね、レディースのハイクというブランドに関してご紹介させていただきました。はい、もう本当にハイクはレディース、その服があんまり、なんていうんでしょう、デザイナーズとかそんなに好きじゃないというレディースの方でも本当と、あの、入りやすいです。入りやすい上におしゃれで、シンプルでおしゃれなんで、しかも結構ずっと使えるものが多いんで、本当におすすめです。最初の方とかでも、デザイナーズが好きな方でも本当におすすめなんで、ぜひ女性の方はトライしてみてください。またメンズの方も、あのハイクアディダスのスニーカーとか、ハイクマッキントッシュ、本当に素晴らしいので、僕もあのハイクマッキントッシュは持ってるぐらいすごいいいので、あのぜひあのメンズの方もチェックしてみてください。はい、で、いつもありがとうございます。見てくださってる方、チャンネル登録が1000人を超えて、また2000人も超えました。本当にありがとうございます。もう一重に皆さんのおかげだと思いますので、まあ、これからも一旦次の目標は1万人で頑張っていきたいなと思っておりますので、はい、まあ、2日に1回とかこれから上げていけるように頑張っていきたいなと思っておりますので、まあ、ちょっと早い時は連日投稿とかすると思うんですけれども、はい、温かく見守っていただければなと思います。はい、で、またチャンネル登録とか、高評価、いいと思った、この動画がいいと思った方は高評価お願いいたします。はい、チャンネル登録もまだしない方はお願いいたします。はい、それではまた次の動画でお会いいたしましょう。失礼いたします。